これ。よく見てよ。山ですよね。見て、犬派からよく見て。鼻と目と口、この黒い点々がもう完全に犬ですよね。そしてこの耳、ダックスフンドみたいな長い耳、そしてこの垂れたような手足、最高です。こうやって雪に覆いかぶさってる感じでね。はい、そうではなんです山派行かせていただきます。まず、これ山に雪が降っちゃってるものを持ってるだけなんですよ。もう、ここにまず人いるじゃないですか。人間よりでっかいワンワンいません。もうふわふわ感がちょっとない。いや、わからん。ワンワンの割にふわふは。わ感ない犬もいますからね、ワンワン。でも、ボツボツ系すぎちょっとってことで、皆さん。どっちに見える？